実は今日もう一人ね、はい、出てる人がね、はい、いるんですよ、はいはい、しょっちゅう宮古島にいるんだけど、あきら君と一緒に宮田君、イエーイ、おいしょー、あのここでやれよ芝居はって言われてて、うん、でもやっぱ楽しいっすね、この現場はね。いや楽しいっすよ、ね、楽しい、毎日ね、何が出てくんのかなとか、ね、何やってくんのかなって、じゃあ俺こう返そうかなみたいな、楽しいっすよね。見てる方に説明しますけれども、はいはい、今日僕はまず全体像を見せたくて、うんうん、どんどん進めていく傾向ね、でまあセリフ入ってなくても入っててもとりあえずどんどんこの、完全に決めなくても進んで最後まで今日終わった、うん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 、後の飲み会でございます。まあまあまあそうですね、ええ、そうこの情熱場ご来店でございますいやまあ体調呼んでないのに本もね素晴らしいんだと思うんだけど、ありがとうございます。ほんでドタバタドタバタウォーズウォーサブしながらもう最後スカーンとなんかね泣かせるんだよ。 ありがとうございます。いやもうこれアキラ君次第ですよ。いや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 、まあアキラ君と俺の脚本の聞いてねえじゃねえかもはや聞いてないじゃん。なんで潰すんですかこれを。みんなも自分勝手でバラバラなんですけどだいたいそうなので、あの素晴らしい本で、ありがとうございます。もうあの本に従順にやっぱり俳優さんがみんな頑張って最後に持っていけば、まあ、絶対大丈夫。あもう最高の主役ですから。いや本当かっこいいよ本当に。いや本当ですよ。怖いな怖いな。いや本当だよ。明君はねやっぱあのこの役ウキョンっていう役名ですけど、はいはい、ぴったりですよ。あ本当ですか。よかったです。歴代の方も素晴らしいですけどそれぞれ。あまあそうですね。うん、素晴らしいけれどもやっぱ明菜君の右京像っていうのはやっぱり合ってるね。ああ本当ですか。 あのイメージとしては。はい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 、はい、実は三浦浩志さんもやられて。あそうですよね。そう三浦浩志さんやらせて、その前最初は宮本大成君という、うん、あのずっと西岡徳馬さんの付き人をやられてて、うん、今活躍してる役者と、うん、彼も結構合ってて、で割とそういう親分役も島田純司さんが前やってた、はいはいはい、また全然ねパワフルさではね。いやそうですね。いや三浦浩志ちゃんと映画はそうし、映画は島田純司さんだったね。あそうだ、うんうん、小石さんは小石さんで良かったんですよ、うんうんうん、でもまたちょっと違う感じだし、彼はハードだからね。ハードいやどっちだったらハードですよじゃあちょうど良かったですよ。これでね三浦浩志さんだったらもうぶつかり合ったハードどうして、ね、体調があったあちょうど良かった。三浦浩志さんの前は島田純司さんだったんでちょうど良かった。バランス、ね、俺もうまくキャスティングしたな。ジャニー北川か自己陶酔じゃないですか自己陶酔であれ最後じゃあフェードアウトしていくわけ。やっぱりは何をサインサインそれは見てのあそうかなんでこんなとこで話さなきゃいけないそこを今聞くんですか。いやもう泣いちゃうよ俺最後。いや泣かせますよ。いやいやいや見てる人を泣かせます。実は今日もう一人ね、はい、出てる人がね、はい、いるんですよ、はいはい、しょっちゅう宮古島にいるんだけど、あきら君と一緒にちょっと紹介したいんですけど、もうねあきら君の周りにうろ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 してるような男でね、宮古島の琥珀に行ったら必ずいるんですよ。あ、まあいますね。あきら君は隠れてるんですよ。厨房で肉切ったりなんかして、あきら君のファンがいても出てこないのなかなか。雄三が相手にして、あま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 あそういう雄三か。雄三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 イエーイおいしょー。俺、若
これな、ね、指導って役をね、はい、あそうですね、やってるんですよ、はいはい、指導です、はい、指導です、はい、まあ見ればわかりますけどね、はいはい、どんだけダメ出ししてるからね、はい、演劇をすいません、演劇をなめんなよっていう感じでございます。芝居とはねから始まってました。芝居とはねから始まってましたね。よくあの昔言われてるね、まあ、あのここでやれよ芝居はって言われてて、うんうん、ね、それは何ですか、ここっていうのは、ここ高いとこでまず、まあ、いい悪いですとして、うん、高いとこで声出しな、芝居やんな、削るさんよ、なんか簡単だから、まあまあそうですね、この辺でやっても上げろって言われたら大変だよ芝居なんて、そう、そういうことなんですよ、とにかく何でもいいからわーっとやってみて、どんどん削っていくぐらいがちょうどいい。今お前のダメ出しになってるんですよ。勉強になります。言うぞダメ出しになってる。いやもう本当にね、何でもやっていいし、声も出してめちゃくちゃやってもいい、それで削っていった方が凝縮していくわけよ、はい、こんなちっちゃいところをね、無理やり俺が演出で引っ張ったら薄っぺらいものなんでしょ。それはこのぐらいに作っといて、俺がキュッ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 ってやったらもう、そうそうそう、密度の濃い演技になるってことをお前覚えとけ。はい、すいません、ハイボール言ってんじゃん、あハイボールください。そうなのよ、いなくなっちゃった、ハイボールください。本当に ね、まず好きな子、好きなように、ほんの自分の思うように思いっきりマジで、そうそうそうなの、そうなの、あんま考えてもね、そうそう、うん、まあ、言ってるよ、ジョーさんが、まあ、そのこれいらないよ、これいらないって削ってね、そうそう、とりあえずも削るぐらいにならないとダメなんだよ。そうそう、まだまだこれね、もっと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 やって、まあまあね、だから早く呼びたくなかったんで俺は。なんで呼んじゃったんだ俺は。ダメ出しになっちゃってね。もうちょっと早く呼んでくれた方が大事ですよ。いやいやいや、あの芝居に、あ、だからさ、あのちょっと自分マイクついてだから大きい声にする。はい、今から、はい、いつも稽古の時は、うん、だから、ね、ハイボール。声が通るから。いやでも本当に隊長、隊長って言いますけど、でもなんかこのメンバーね、まあ、今までのメンバーもいいですけどね、うん、またいいメンバーですね。あ、まあ、映画も一回やってて、あそうです、ね、半分、あ、ね、半分ぐらいは映画、あ、つまりありがとうございます先輩。半分ぐらい映画出てるかな、3分そうですね、うんうんうん、だから 俺の役はまあ伊藤洋三郎さんの映画の時 で島田純司さんの役はあの亮さんで、うん、でまあ明君、佐藤浩二さん、はいはいはい、横ちゃん、はいはい、横山さんね、新海さん、うん、じゃあ約3分の2、うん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 、そうですね、約3分の2、うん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 、ただもう思ったんです、あのまあ稽古中も言いましたけど、うん、舞台をちゃんと作った後に映画撮りたかったなと思って。それはありますよね、やっぱりね、やっぱかなりね細かいニュアンスなんですよこの芝居って、うんうん、あの笑いもそうだし、うん、そうですよね、間とかもね、間もそうだし、うん、だからそれはやりながら思いましたね。だって芝居のこと言えなかったんですよ、時間なかったから、あの映画の撮影の時は、あれはね、まあ、あれはあれでジョーさんの大変ですよね。まあ短い低予算だからやっぱ短い期間で撮んなきゃいけないし、そうです、時間決まってますね、あんまりね芝居のことまでは言えなかったんで、うん、そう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 、つくづく思いました ね、 まあ、ね、じゃあまた撮りますか、撮んのかまた撮んのかよ。まあ映画は映画だけだ、この主演で、ああそうやらせていただきました、それもまたあのこの舞台が終わった後にちょっとミニシアター系でね順次、ああそうですね、上映していきたいし、いいですね、プレミアム上映会も関東でやったりとか考えてるし、あの、いろいろ、まあのんびり、今なんせコロナなんで、そうなんですよね、もう満員なんですよその映画も、まあ、もう待ち状態、待ち状態、映画の作品をこ う、 そうか、だから簡単には入れないんですよ、うん、だから俺もそんなね大行にバンバンやるよとは言えないけれども、でもコツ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 やりたいし、ぜひ本当に、うん、ジョーちゃんが愛してやまない自分の脚本ですから、本ですからね、そうですね、もう絶対ね多くの人に見てほしいよね、まあ、いや本当にね、だからねこれは舞台作品で評判が良かったんですけれども、うん、あのまあ、最初は、まあ、パンフレットとかにもいろいろ書いてましたが、最初の初日2日間は全く受けなかった、うん、だから舞台は役者のもんだと思ったのは、役者のアプローチを変えた途端にバーンって受けたんですよ、180度ですよ評価変わったの、だからどんなにいい本でも
舞台は役者が下手だったりダメだったら全くのダサくになるんですよ。逆に言うとそこそこの本でも役者が良ければ傑作になるんですよ。でもやっぱりね、舞台は役者、映画は監督、ドラマは脚本っていうけど、完全に舞台は役者。どうですよね。もうキャスティングした自体でやっぱり決まると思うの。うんうんうん、だからお前頑張ろう。話戻っちゃって。ハイボール、いやハイボール来た来て。まだ飲んでないです。まだ飲んでない。いや本当一人一人がね、みんな本当にあの愛おしい男なんだよね。まあ。わかりますよ。俺言いたいの。ありがとうございます。どんなに騒いでも。うおうさおしたってね、なんかね、愛おしい男なんですみんな、うん、みんな、うん、ちょっと、いや、ほんとね、俺も頑張んなさい、ね、だから今、あきらくんは主役ですけど、全員が主役のつもりで必ず本書くんですよ、もう、特に舞台なんかは、全員が主役、うん、まあ一応決まってたとしても、みんな見せ場を絶対作るし、映画の人にとっては主役が分かんないみたいな意見もスタッフで一部であったりはしたけれども、いいんですそれで、俺の本だから、うん、でもともとそういう話でしたからね。そう、そういう話で、それぞれのストーリーがあって、うん、それがこう日常の中でこういろんな事件に巻き込まれていくっていう部分ですからね。そうそう、バックグラウンドしっかりしてるんでね、ジョーさんの本は、うん、そういった意味ではもう本当に誰が主役でもいいような感じの捉え方はできますよね、うん、うん、本当にもう分かってるね。分かってる。電話ですよ。いろいろありますけど、安心の医療体制で笑顔いっぱいのフロンティアの介護に決めました。介護のことだ、フロンティア。363-133。何、ジョーちゃんさ、何ですか。指導はさ、俺の仇を取りに行ってくれたやつだからね。そうですよ、そうですよ。俺かわいいんだよ、ね、ありがとうございます。いや、だから本当に頑張ってもらいたいよね。うん、うん、そう、そう、もうね、もともと役者なんですよ、から。もともとっていうか役者なんですけど、はい、でもずっと明田君を信じてついてきて、いいですね。ね、宮古島ではね、肉切ったり、いろいろしてるんだけれども、でもやっぱりこう、役者だからね。で、俺のワークショップも出てんでしょ、宮古島のワークショップ。ああ、そうですよね。そうなんですよ、うん、だからちょっと一緒にやりたいなと思ってて、うん、ああ、明君出んならいいんじゃないかなみたいな。もうね、絶対に、絶対に走りに構えちゃダメだよ。まっすぐズドーンでいいんだよ、直球勝負でズドーンでいいんだよ。いらないとかいらないって言うんだから、監督が、はい、大丈夫、はい、変化球なんかいらないんだ。そう、変化球もないんですよ。直球が届かないんだ。ズバーンっていけばいいのに。いや、そう、それで、そう思ってさ、そう思って見てる方も、うん、芝居を見たら、なんだよ、結構やるじゃないの、うんうん、ってなるから。そうですね、まだまだこれから時間もあるからね、はい、そう、時間もあるし、確かに難しい役ではあるんですよね。いや、そうなんだよ。そうそうそう、それね、意外に全部の役難しいんですよ、結構。いや、まあまあ、うん、いや、ぐちゃぐちゃになることもあるしね、うん、瞬間があるの、うんうんうん、そっからやっぱりね、一回うちに帰ってこんなやろうと思ってね、また読み直して、はい、で、反復するんだよ。悔しい思いしなかったらダメなんだ、役者なんて。そうですね、みんなそうやってる、若い頃はね、木の本涼ワークショップ始まりました。悔しい思いしないとダメだよ、ね。いや、で特に若い時はね。でも、あの、実はもう意外に僕はっきり言うじゃないですか、うんうん、体調にも言うし、うんうんうん、あの、俺訳隔てないんで、うん、まあそうですね、ズバズバ言いますから、うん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 、それは体調もちょっとは悔しがってくださいよ。体調の、何ですか、あれ、体調のダメ出しになってる、あれ短パンでさ、世界配信もする、あの、YouTube チャンネル、みんなちゃんとこれ一応ジャケットみたいな、ジャケットさ、俺いつもジャージなのに。プーマだもん。プーマだもんじゃなくて、プータロンじゃないよ、な、プーしか合ってないんだよ。情熱バーを何だと思って、3回目だからって、ちょっとプーマがいるんだよ、
情熱バード今そういう話じゃなくて、うん、一応俺も明君もそれなりにね、うん、ジャージでもよかったんだけど、うん、一応ちょっとこう、まあまあ一応ね、外行きな、はいはい、ちょっと感じを2人とも偉いなと思って、稽古場からこうですからね。いや稽古場は違いますよ俺はジャージにしっかりしてんのこれ着てちゃんとあのハンガーにかけてあの何にも見てないで適当な何ですか。いや僕はだけどちゃんと稽古着はバッグに入れてちゃんとしまった、ちょっとねあのカメラ前に映るのに何でわざわざ短パンに履き替えてあの30度あんのよだって外はあんのよ外ってさ、まあまあまあ大事ですけどね、まあまあ、いやでも本当にねこのねこんな会話ですいませんこの感じがね、はい、多分かなりこの情熱場でここまで盛り上がってるんだってないってことはね、これはすごい芝居になってる可能性は、これ早く編集してさ、早めにちょっとオンエアって、いや無理です無理、もうゲスト決まってんで9月、あらららららら、いやあやあいたたたたたたた、これは素敵ですよ、あいたたたたたた、何よ、あのすいません乾杯です、はいはいはい、締めさせていただきない、ない。ちょっとこれ飲みますか。まあいや、まあもうまた長くなるんで。そういうないの？そうですね。ないの？的にあじゃあこれちょっと貸す。あこれ OK。じゃあ優勝頑張ろうね。はい、頑張ります。じゃあ本当によろしくお願いします。はい、でこれ見てる人はぜひ見てほしいですね。そうですね。はい、ありがとうございます。生大成功。生大成功しまして。バイバイ。バイバイ。バイバイ。あいたたたたたたそんな。そうですか。演出家ですよ。今演出家になっちゃった。もう一回。チャンネル登録、グッドボタン、コメント、よろしくお願いします。ナナ見てね。ナナです。ナナです。いらっしゃいませ。こんにちは。あ久しぶりじゃないですか。お久しぶりです。ありがとうございます。なんだこの味いろいろありますけど安心の医療体制で笑顔いっぱいのフロンティアの介護に決めました。介護のことはフロンティア 363-133